あ、いやー、すいません、失礼しました。本気で。宝石の国、コラボジュエリーの購入を検討できることですね。ということで以上、勇者部インフォメーション報告でした。続いてはこちら。三州中学勇者部、変身。このコーナーでは、ゆうな。初めて今可愛いくしゃみが聞こえたよね。春だから。ごめん、春の風に、鼻が吹かれたの。このコーナーでは、ゆうな、ふういつきが勇者以外のあらゆるものに変身後、それぞれのキャラならどんなセリフを言うのか考え